悪口を言い合う豚と犬。豚と犬が口汚く罵り合っていました。豚がアフロディテの女神にかけてお前なんかバリバリ食い裂いてやるよと言いますと、犬は皮肉な顔で、ほほーアフロディテ様にかけて誓うとはあんたにしては気が利く話だね。確かにお前さんはアフロディテのお気に入りと見えるね。あの女神はお前のその汚らわしい肉を食った人は絶対に自分の神殿には入れないほどだもの。すると豚は、それこそ女神が私を可愛がっている証拠さ。私を殺したりいじめたりする人は絶対に寄せつけないわけだからね。お前と来たら生きている間も死んだ後も嫌な匂いをプンプンさせているじゃないか。このお話は、話の上手な人は相手から浴びせられた悪口をうまく利用して自分を褒める言葉にすり替えてしまうということを示しています。